どうもアガポニです。今回はこれくれのコインとは何なのか、加えてこれくれ自体の捕まえ方、進化方法について解説していこうと思います。それでは早速いきましょう。まずこれくれがどういった存在なのかということを説明しておくと、大きく2種類に分けられます。まず1種類目ですが、これくれトポフォルムというもので、フィールド上を探索しているとたまに見かけることがあるこの小さなポケモンですね。小さい上にパッと見では分かりにくい場所にいるのでなかなか見つけにくいんですが、一定の範囲に近づくとこの独特な音が聞こえてくるので、近くにいることはすぐに分かる感じになってます。なのでこの音が聞こえた場合はその近辺をゆっくり探していくのがいいかと思いますね。かなり小さいので見落としやすい点は注意です。で、探すポイントとしては単純な周りのチェックだけではなくて、橋があったら橋の下とか、ポケ線のような高低差があるような場所だった場合はこのルーフ上とかまで確認しておくといいかと思います。一応その場所から動かずにじっとしているポケモンなので、音が聞こえている範囲でじっくり探せばどこかにいるかと思います。で、見つけたら近づいて A ボタンを押すとコインをね、数枚ほど手に入れることができます。このコインがどういった意味を持つかについては後ほど解説していきます。で、このトポフォルムに関してはバトルや捕獲はできないポケモンになってます。次に2種類目ですが、これくれ箱フォルムになりまして、こんな感じの宝箱の見た目をしてます。で、この箱フォルムもね、基本的にはトポフォルムと同じでフィールド上のいろんな場所に点在しているポケモンになってます。ただトポフォルムと違って一定範囲に近づいても特に音は出してないです。なので音による確認はできないんですが、同じように移動はしないのでフィールド上で周囲を確認しておいて、この箱を見かけたらチェック、あるいはこういった塔の上のような怪しい場所があったらチェックしておくようにすると見つけられるかと思いますね。箱フォルムの方がね、少し大きいのでトポフォルムよりはパッと見見つけやすい見た目にはなってます。で、違うのは音と見た目だけではなくて、近づいて A ボタンを押すとバトルになります。バトルになれば倒すこともできますし捕獲もできますね。で、倒した場合でも捕獲した場合であってもこんな感じでね、コインを数十枚まとめて手に入れることができます。トポフォルムでコインを集めていくよりもお得な感じになってますね。ただですね、トポフォルムよりも存在している数が少ないです。よくいる場所としては塔の上とか廃墟跡なんかにいることが多いので、狙う場合はこの辺りに絞って探していくといいかと思いますね。その上で手に入るコインが何に使えるかということですが、これはこれくれ箱フォルムの進化条件になってます。具体的な進化条件はこれくれのコインを999枚集めるというものですね。なので進化させたい場合はこのコインをね、ひたすら集めていく必要があるといったものになってます。一応ね、 LP にも交換できるアイテムになっているんですが、進化条件に必要な枚数が多いのでこのコインで LP 交換はしない方がいいですね。補足として、チャンプルタウンのこの場所に清掃しているおじさんがいるんですが、話しかけるとね、初回のみこれくれのコインを20枚もらうことができます。なのでまだ話しかけていない場合はもらっておくといいかと思います。ちなみにこれくれのコインは999枚以上は持てないです。で、999枚持った状態で新しくコインを手に入れた場合はその超過した分をこのおじさんが保管してくれることになってます。なのでもし999枚以上持った状態でこれくれのコインを入手して、かつさらに必要になった場合は手持ちのコインを使った後にまたこのおじさんに話しかけることで受け取ることができますね。それと現時点で持っている枚数の確認方法は、 X ボタンのメニューからバッグを選んでこの落とし物の項目の中から確認できます。落とし物は種類が多いんでね、マイナスボタンで名前順にしておくと見つけやすくなるかと思いますね。で、999枚集めた状態でこれくれのレベルを上げると、こんな感じで進化します。進化した後はコインはなくなってしまうので、もしもう一体進化させたいような場合はコインの集め直しになりますね。はい、この内容少しでも参考になると思っていただけましたら、高評価チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた。